分900枚プラぐらいですかね。1156枚。あーったろー。あー688枚、同じぐらい。You are the man once in a century. Now we can love each other honestly. Fly me up into the sky of ringing bells. あと500で。コンドルのリベンジができる。あ、行った、コンドル行った。うまいね。だったらホエールまで行きたいけど、コンドル俺2連続出したらやめるわ。昔から確かに確かに確かに、まあ、こんな台打たねえ。そしたらだって赤だもんな。赤だもん、2回目連続で。あい、赤なんだから。なんか音鳴った？マッチ？いや、俺は鳴ってないと思う。ああ、バカだ。あ、それはね、50%ぐらいだね、ちょうど、ね、ってことなんだね、多分ね。よし、俺も行くわ、俺も続くわ。オッケー。俺もコンドルだから。あ、マジ？うん。え、じゃあもうスカイホイール行けんじゃん。いけるよ。いけるあと2回、あと2回、3回か。いや、切るから切るから、マジで。Okay. 行った方がいい、気持ち的には。うまい、うまい。あと、okay. 今900。ああ、行った行った行った、それ見て。さすが。よし。よし。ご覧のところだって僕ら全成功ですよ。そうなんだよ。失敗見てねえんだよ。そうなんだ。この辺に設定策があった日にはもう確かにな、ね、ないかね。リプレイ14番のレスだし、分かんない。でも分かんないですからね。最低かもしれんしな、はい、さあ行きましょう。いや、これは最後だね。赤文字で。あ、じゃあ昇格するんじゃない。追加引いたやつだっけ。あ、昇格するかも。プラスなんちゃら。おう、え、さっき最終ゲームでも格上げ入ったね。プラス、うん、引けない。リプレイが来たよ。マジ。あー、ダメかな。あー、無視。さらに2個出ない。僕は引けてない、1回も引けてない。やばいっす。あっ、うまっ。あー、ノーカイ。うわー、おい、なんか出た。あ、乗せたぜ。おい、いや、リプレイ引いたときは出てんかい。報告書生産しました。ちょっとジロー君かまってくるか。パチンコ、このゴジラにいるらしいから。あ、ゴジラは嫌だな。あ、白だ今回は。流すか、俺もういいや、ウルトラマンは。オッケー。ちょっと怖い、このままズルズルやって伸ばすのもあれだし。俺もね、俺が終わらなくなったら全く意味ねえから、俺もこれ終わったらやめるわ。いや、終わんなかったら俺引きずる。あ、そうか、そうか、うん、パチスラで打てるのあるか見てくるか、まず。確かにね、コインでね、1個当たりじゃないこれ。あ、でも前代ではないな。もうやってるよ、自分。訪問ちゃんが勝つか、うん、あ、マサムネがこれもう全、これマジで前代だろ。あ、そう。すげえ出てる。いや、全部3000枚くらい出てる。出すぎだろ。出てますね。マサムネの戦国が前代っぽいっすね。あ、そう。
出たね、来たね、ついに。あと、まあでも期待値です期待値です、やってんな。 あ、デビルメイクラフ期待値です。期待値どういうこと？ベース高めの期待値ですどういうこと分かんないけど言ってる意味がベース高めの期待値ですね。ベース高めの期待値ある、はい、すげえ、ホール報告してる。でももう打てそうな台あらへん。あらへん来た。あらへんは。あらへん来た。打てそうな台あらへん来た。打てそうで時間考えて期待値期待値ですよ。期待値のパチンコです。そんなにバカじゃないですよ。さあバード。おーい、バード、あー引いた、あっつ、あーか、あっつ、引いた、うー、せーぞ、燃えた、おい、お、フリーズしてる、うわー、エース来た、馬上乗せだ、エースの上乗せ、おい、あ、でかい、お、めっちゃ出るやんけ、この台、なんやこれ、すっごい出るじゃん。クリちゃんが博多駅の忘れ物センターに取りに行けばいいんですかって今電話してくれて返して聞こえてくる。この恩はデラまで返すしかねえな。うまい、出てるね。そうなのよ、今電話で聞いてくれてたべ。そうそう、電話して博多まで取りに行きますって言いました。ありがとう。あ、向こうもこっちの方が期待値があるね。あ、期待値の話してた、期待値の話してた。ベースは低いですけど期待値はありますよ。期待値すんげえ、あ、ギリギリ取りに行ったがあるってこと。あ、期待値ある。あ、そうか、よかった。でも後ろ盾になるわ。しかも出玉でこの恩は値段まで返すわ。ありがとうございます。バカみてえに出てる。僕どうしたらいいと思う、マジで。これワンチャンマジでクリちゃんに変わってもらう可能性あるから。またこれあれ上がっちゃったよ、今黄色だよ、 AT レベル。変に俺追うのもなと思うよね。そうだね、あ、気持ちいいね。上乗せ、はい、ドン、はい、はい、おい、緑まで上がったで。まだすげえな。確かにもうちょっと見よう。あっ、そいや、もうやばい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 。え、何、どうした。もうね、すごい境地に出てくるよ。やばい、すごい境地に出てくるって。おい、もうストック取ったもん、無敵どうしよう、マジで取り返さないとっていう状況じゃないおっさんズスローが初めてで、いきません。あの、こんなに足りてるおっさんズスローないんですよ。ただマジワンチャン、はい、俺これ3000枚以上浮くよ。僕は多分今本当にトントンぐらい。だからなんで5000いけるかもよ。いや、でも多分期待値減らしてると思うね。あ、期待値が減らしちゃってるの。多分ね。もう期待値、え、期待値。いや、ちょっとトイレ行ってただけじゃないですか。どうすんだ。いや、パチンコ打つか、打つかじゃないよ、もう打ってんだろ。はい、どうすんだ。だってパチスロないじゃないですか。え、パチスロないじゃないですか。なんでないと思うの。時間が、だってなんで時間で、俺ら別に何時だっていいだろ。じゃあいいっすよ。じゃあ、まあ、バッチさんが乗いたら僕あれ打ちますわ。ほな打てよ。じゃあ、いや、行きましょうね。俺は帰るよ。どういうことですか。え、どれが正解。どうする。
まあだから5000枚見るならもうバチンコしかないじゃないですか。いやいや、あるあるって言って。そんなことないですか。バチがもう今また1000枚とかいくから。もう1000枚出るよ。だから下手したらもう4000枚とかプラスなんだよ。俺マジ4000いけるよこれ。本当に下だって1000枚ぐらい浮いてるでしょ。もう今600枚ぐらいです、プラス。何やってんのよお前。俺みたくうろうろしたら減らずに済んだんだぞお前。俺みたちょっとやったんですけどね。俺みたくうろうろすれば。あ、いやでも本当に太郎らへんの島は怪しい、はい、一応公設したも出てたし、パッチの台お前みたいな自分が打ってもいいと思わない台は全部ないって言って。いや違う違う違う、なあの違うんですよ。いやあのじゃあこのお客さんが乗いてくれたら打ちたいと思われたのは結構ありますよ。20-30度ありますよそら。でも随分見えてるなと思うんですよ。何があのこの当たりというか高設定っぽいなと思うのは、何がっつってがゆえにあの見切られた後の台はちょっと違うんじゃないかなと思うと打ちにくいじゃないですか。ちょもう一回最初から説明して。えバッチそれもう一回乾燥したらどんぐらいいく。えプラ、いや俺乾燥したら5000超えるよ。乾燥したらプラス5000超えるっすよ。俺トントンだよ今。俺持ちコインで多分3500-600あるよ今。いやリアルに狙ってもいいんじゃない今日。確かに俺一回流そうかじゃあ。あまあそれありっすね、うん、ちゃんと枚数見るの。マジでいい設定の可能性はあるけど、こう流しますよ。オッケー。うわスイカで乗った。これ見てよ絶対行っちゃうって。残り80ゲームぐらいあるよ。あ行きそうだね。何かしら起こるよこれ。本当はこの台俺もうちょっと見たい気もするけど、なんかせっかくなら頑張って5000枚行くためにどうするかを考えたい。え俺マジで3000。いやでもこっから1000枚以上増えたらあるね。あるよね。アバサーは、アバサーどうなのこれ。俺も思ったんだけど回ってない今日。あー一昨日入ってるわ3日前。あそう3000枚近く出てる。ほらいやえ流すんでしょ。なんだよ。え流してくださいよ。とっとと待ってたのに。いや今探してたんだよ。ないよ。ないですね。僕見ましたもん。お前がだって出玉見てるだけだろ。出玉見てこの辺出てますねって言ってるだけのやつじゃないか。違う違う違う違いますって。この捨て間野郎が。捨て間でもないでしょよそんなもん。まだまだ続くから、あのあれが乾燥したらマジで5000枚ぐらい一人でプラスにするんだよ。だから俺ら最低でもトントンちょいプラ。ディスクかガメラありだね。いやあり、ディスクガメラも。ちょっとアバサー3ゲームぐらい回してくるわ。わかりました。いやアバサー打てや。もう4000はいくよ。ちょっとお祭りやってるらしいじゃないですか。4000は狙える。4000は狙える。いやいや祭りすぎでしょ。祭り祭りマジで祭り。いやすごい。ゲロアバだよこれ。ゲロアバ。え5000いけますやん。そうそうなのよ。アバサー打ってるやん。なんかゾーンとか狙えるやつ探す。天井とか。あれビームだ。大丈夫かな。まずい。あ終わった。え1117枚。あまあでもウルトラマン。あ終わった。やべえ今の終わると思わなかった。ちょっと待って今のでこれは何も回さなくて OK だな。なんかすげえチャンスっぽい雰囲気で出るけど大丈夫これ。いやワンチャンあの一周組とかあるんだよな。なんか夜背景だけど。ああそれどうなんだろう。強いのかあるのかな。じゃあバッチ何時出んの。半あと15分ぐらい。あと15分20分ぐらいだから一周期回してもいいよね。確かに。じゃああれするか。これで当たったら変わればいいか。そうそうそう。3500枚プラぐらい止まっちゃったら今の。うわまあ今の絶対やらかしたわ。まあ次郎がこっち帰ってきたらお前何やってんだパチンコ行くぞっていうか。借りるわけねえだろ。何言ってんだお前って。何甘えてんだパチンコだよっていうか。
全然すぐ引かんねえな。あ、バッチ今2位だわ多分。どういうこと？947番台。うん。今3900枚だね。本当だ。今2位負けてるよ、こうモンチャマに。いや、ちゃ、くそこれは1位取りたいね。おう。ドラゴン。ドラゴン行け。ドラゴンまで行った。ドラゴンまで行った。それ行くでしょ。頼む。ドラゴン。小田は40%。あ、行った。え、ちょっと待って、そっち行くわ。タイランド系キャチャレンジまで行ったよ。え、それ成功させようよ。おお、ホグホグしてよ。ちょっと待って、こうなったら、ちょっと待って。オッケー。ラスト1、ここで待っとくか。これ今またチャンスといったから、しかも強いやつだから。マジっすか。あ、バルタンじゃないけど、とりあえずこれ当たったらもう俺とジローどっちかが引き継ぐわ。なるほどなるほど。15分で出るから。なるほど。でも今日はその価値やるあったから、やったから。確かに確かに。とりあえずこれ成功させてもらおう。あー、熱い。でちなみに一応、え、ジロー500枚ぐらいプラス。600枚っすプラス。多分今4000枚ぐらいあるかどうか。これ4000あるある。俺今1600枚ぐらいプラス。1600じゃないでしょ。ごめん、3600。ああ、だからあるのよ。なるほど。これで1000枚出したらもう勝ちなの。1000枚出したら多分プラス5000。うわ、夢の5000枚マジっすか。あと俺がアバサーでどんだけやれるかみたいなとこ。やれないですよ、あれは。アバサー、もしあれだったらアバサーやめてもらっていい。ああ、ダメだ。確かに。あ、そうしよう。でどっちがやるか、これマジに任せるわ。もうこれはじゃんけんでもする。もうどっちでもいいもん。はいはい、打ちます。いや、でもどっちでもいい。だからもう一人はアバサーだから。マジでこんなにチャンスと当たんないとは思うんだよね。俺だから2人でこれ打つのもありだと思う。あ、なるほど。じゃあじゃんけんで勝った方これ打つか、負けた方こっち。あ、でもまあ、まあ、そしたら負けた方こっちでもいいじゃん。最初はグーじゃんけん、はい、バカ。はぁ、なんでやねん。オッケー、とりあえずあれは気をつけて。ありがとうございます。じゃあ明日の朝、気をつけて、うん、はい、電話できたら LINE して。また次回。まあ、マジで5000枚の可能性高いのは打つ打たないやと思いますけどね。なんか中途半端にやったせいで負けるの嫌だよね。嫌です。じゃあベンチで待っててもいいよ。だから1セットずつ交代しようよ。はい。怖い。いや、まあ、いや、いいっすよ。で、1000枚いけんだろ。はい、いきます。はい、お願いします。それじゃあ、これがだから AT1 と待ちます。そうだね。青だ。 あんまり続くかわからんよ。青です。あー、最後。あ、最後来た。これで変換してください。最悪だよ。Z だ。いや大丈夫、これ引けばいい。こっから7割ぐらいあるっしょ。でも、いや、わかんねえ。でもこれリプレイとか引き換え 25% でやるから。あ、引いた。カットに入った白。また引いた。ナイス。よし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 。2発引いたら正解。なんだこれ、これヤバそうな攻撃だろこれ。ビーム系
すいません、すいません、すいませんでした。いやいや、いや、しゃあない、しゃあない、しゃあない。すいません。じゃあ、もう僕もこれ打ちますわ。ここ行きます？これで、だって1000枚足りないですよね。1000枚です。ノーマルじゃちょっときつくないですか？これがいいなら、もう2台並んでの方がいいかなって思います。はい、はいはい、すいません。いやいやいや。失礼します。まあでも確かに1やらかしありましたよ。あんまり言いたくないですけど。いや俺がやらかしたよ。いやあれだよ、俺があれを伸ばさなかったらもう本当に終わる。あれ1000枚出てればもう本当に一番綺麗でしたもんね。俺はワンセットずつ交代しようって時お前が嫌がったのも知ってるけど、はい、でも俺交代しようと思ってた。はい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 。でもそこもうできなかった。あれはやっぱもう滞在っすね、正直。なんだろう、僕はプラスでしょ。プラス600枚ぐらいです。僕はマイナス、はい、途中で言ったけど170枚、はい、でバッチが投資6本、はい、で3200ぐらい回収なんで、まあ、3000枚ぐらいだから全員で3500枚ぐらい、はい、勝ちましたと。だからこれ3人トータルの出玉で言うと、はい、5000枚オーバーなんですよ。え5000、100枚200枚ぐらいだったんで。あ、そうなんだ。だから本当もうちょっとでしたね。でもだからあの時の AT 伸ばせてよみたいな。いやいい、全然やろうよ、ガンマンやろうよ。いや、ガンマンやろうって言って何すか。ガンマンって何、あったじゃん、なんとかガン。あの5歩歩いていこう。 あれう、あ、あれね、あれ打ち合おうや、マッサージガン、肛門に打ち合おうや。まあでもね、我々、まあ、次回ですけど明日もこれ2連チャンじゃないですか、ホスタンですの、うん、これ大事な、いいあれじゃないですか、つながる、うん、いいあれというか。何お前、え、回し始めて終わろうとしてんだよ。じゃあ長いから。何がお前なんだよ。ちょっとこってり行くなとは思ってました、僕正直。こってりじゃないよ。何ですか、なんで胸こう隠して。何だこれ。いやちょっとこってり行くから、そのおうおう、今ディレクターがトータル5000枚、はい、結局3枚じゃなくて行ったし、はい、バッチさんが有言実行完走させたんで、はいはいはい、今回ミニゲーム罰ゲームはもうなしでいいですって出たんです。出たけど、はい、なんか今二郎のその一人回しが気に食わなかったらしくて、はい、オッケー出んかったっすもんね。いつも早めにこうくんのに出なかった。イラスト来たらしいんで。、はい、じゃあ帰りますか。終わりました。はい、というわけで本日あのバッチ君がね途中で早退っていう形になりましたけど、はい、すいません。ただまあね、いろんなことあったけど、こういうドラマ、こういうのことあってもハプニングありきですから、そう面白いなっていうのがもうおっさんズロであると温かい目で見てください、はい、というわけで本日はどうもありがとうございます。また次回お会いしましょう。さよなら。ありがとうございました。パチンコバチスロ番組の中でもトップクラスにわちゃわちゃしているこのおっさんずスロでございますが、ぜひとも皆様チャンネル登録よろしくお願いします。もう